はい、魚の気持ち宣伝が入ります。七里駅から歩いて15分ぐらい、東門前のマルエスさんの ATM 側のすぐそばに赤い看板で魚の気持ち、パスタハウス魚の気持ちあります。今はうちは生パスタをメインにっていうよりも生パスタを基本にいろんな、ナポリタンですけども、いろんなナポリタン作ってます。その中でもこれマスターが本当に作りたかったナポリタン、魚の気持ちのナポリタン1000円、数に限りあります。生麺なので、生麺というか自家製麺なので、はい、これがうちの一押しです。ではありがとうございました。